はい、こんにちは。Bライフのマリコです。今日は骨盤底筋を鍛えるヨガを紹介していきます。骨盤底筋は骨盤の一番下にある筋肉で、上半身も支えています。骨盤底筋を鍛えることで骨盤の歪みを整えやすく、そして下腹ポコリの解消にも、つながっていきます。で、特に、出産後の女性は、骨盤底筋群が緩みがちで、尿漏れの原因や、あとお腹のたるみの原因にもなっています。ぜひ一緒に行ってみましょう。はい、それでは早速始めていきます。まず足をね、リラックスして、はい、伸ばしていきましょう。そしたら右の足を引き寄せて、膝はまっすぐ中心です。そして左の膝も上に乗せてかけていきましょう。膝と膝が一つに重なるように合わせていきます。そしてお尻は両方くっついています。お尻がどうしても浮いてしまう方は、足を少し外すような感じでも大丈夫ですので、左右のね、お尻がしっかりマットにくっついているのを確認しましょう。はい。さあ、そのまま骨盤立てて、さあ、お腹背骨長く引き上げます。さあ、大きく息を吸って、少し骨盤から前に倒していきましょう。このまま呼吸を続けていきます。鼻から吸って、鼻からゆっくり吐いて、さあ、ここで重要なのは、上体をね、完全に倒すのではなく、倒そうと思うとこう骨盤が動かないで腰から背中が丸くなってしまう方がいますが、背骨は長く伸ばしたまま骨盤から前に傾けてお尻を少しめくるようなイメージです。そのまま呼吸しますね。骨盤の、ね、左右の歪みも整いやすくなっていきます。きつい方は少し上体を起こしたままでも大丈夫です。はい、そしたらゆっくり上体を起こします。そして上の膝を立てていきましょう。ももの外側、足の裏を全部つけます。息を吸って右手上、吐く呼吸で左手後ろ肘をももの外へと下ろしましょう。背骨を長く、左の胸後ろに開いていきます。自然に後ろを見ていきましょう。腰背中が後ろに倒れないように、後ろの手で床を押しながら頭を上の方に引っ張ります。もし後ろの手離しても大丈夫であれば、両手は胸の前で合掌していきましょう。そのまま呼吸を続けます。吸ってお腹を膨らませて、ゆっくり吐いて、さあ、ご自身の呼吸でお腹周りもマッサージして内臓機能も高めていきましょう。もう一度大きく吸って、ゆっくり吐きます。息吐いたらおへそ正面に戻していきましょう。足を取り替えて、反対いきます。で、この左の足を引き寄せて、左の膝中心です。その上に右の膝も引っ掛けていきましょう。少しお尻浮かせてから整えていきます。骨盤背骨は長く伸ばして大きく息を吸いましょう。吐く呼吸で骨盤から前に少し傾けて、両手は自然に支えられるところついていきましょう。ゆったりとした呼吸を取り入れていきます。お尻の外側も気持ちよく伸びを感じていきましょう。座骨神経痛の緩和などにも効果が期待できるポーズです。
普段ね座りっぱなしが多い方などにも、おすすめのポーズです。はい、じゃあゆっくり上体を起こします。上の膝を立てて、つま先正面足の裏つけます。さあ尾骨は真下に下ろしましょう。吸って左手上から背骨を同時に引き上げて、吐く呼吸で右手後ろ肘ももの外です。さあ自然と後ろを見て、余裕があれば右胸右の肩さらに後ろ。さあ後ろの手で床を押しながらでもいいので背骨長く整えましょう。で離しても大丈夫そうであれば手を離して両手を胸の前で優しく合掌です。さあご自身の吸う呼吸と吐く呼吸とそれぞれ感じてみましょう。吸う呼吸、背骨と背骨との間、一本一本に酸素を送り届けて、背骨も刺激することで自律神経の調子を整えやすくしていきます。もう一度大きく吸ってお腹を風船のように膨らませましょう。ゆっくり息を吐きながら膨らんだお腹をへこませます。はい、息を吐いたらゆっくり上体を元に戻しましょう。足もリラックスして伸ばしていきます。さあ仰向けに寝転がっていきましょう。はい、仰向けに寝転がったら膝を立てます。膝つま先はまっすぐで、腰幅に広げておきましょう。では下にリラックスして下ろします。そのまま息を吸いながらお尻を上に持ち上げます。さあ膝から肩が、ね、一直線になるように結んでお尻をキュッと締めます。さあ顎は、ね、少し引いて首の後ろまっすぐです。ゆっくり背骨上から下ろして、順番に点点点点ついたら背骨ついてお尻が下がってきます。お尻降りたら膝と膝、内ももお尻をぎゅーっと中心に力を込めて入れましょう。はい、そしたら一度解放して膝まっすぐ元の位置、吸ってお尻を持ち上げて膝から肩斜め一直線です。ここでお尻をキュッと締めてヒップアップにも効果的です。首はまっすぐ固定したまま、はい、ゆっくり背骨は上の方から丁寧に下ろしていきましょう。お尻がついたら膝、内ももお尻ぎゅーっと中心へ押し合うようなイメージです。で戻して吸ってお尻上、吐く呼吸でゆっくり背骨は上から順番に下ろします。いきなり下ろさないように気をつけましょう。お尻落としたら膝、内ももお尻ぎゅーっと内側に力を入れて戻しましょう。あと2回ほどいきます。吸って膝まっすぐです。吐く呼吸、ゆっくり下ろします。はい、お尻下ろしたら中心へぐーっと均等に押し合って膝、内ももお尻締めてますか。戻しましょう。ラストもう1セットいきます。吸ってお尻キュッと締めます。吐く呼吸、ゆっくり上から丁寧に下ろしていきましょう。お尻下ろしたら膝、内ももお尻ぎゅっと内側を締めて力を感じます。はい、戻しましょう。はい、そしたらうつ伏せになります。足は軽く開いて、手は前、手の甲の
上におでこを乗せましょう。膝を折り曲げます。そして親指と親指かかと同士を押して、膝は軽く開いたままで大丈夫です。息を吸いながら、そこのまま膝をマットから浮かせましょう。さあ、足の親指とかかとはくっついたままです。さあ、お尻をキュッと締めて、このまま10秒キープします。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、ゆっくり膝を下ろしましょう。最後かかとにお尻を下ろして、腰回りを緩ませてください。はい、お疲れ様でした。いかがだったでしょうか。骨盤テイキングが、鍛えられたかと思います。今後もいろいろなエクササイズ動画を配信していきますので、ご興味ある方はぜひチャンネル登録をお願いします。あと Facebook も、始めました。Facebook にはワークショップの情報なども載せています。ご興味ある方はそちらの方もぜひご覧ください。